川崎駅前付近は京浜急行の踏切が数多くあり、道路交通の混雑を招いていました。この混雑を解消するため、県と川崎市、京浜急行の3社共同事業で高架線による立体化工事が進められていましたが、このほど全工事の 75% が出来上がり、5月11日の始発から上り線が、さらに21日の始発からは下り線が高架線に移り、駅前付近の4つの幹線道路の踏切がなくなりました。この立体化によって駅前付近をはじめ、市南部から北部へ抜ける幹線道路の混雑が大幅に緩和されます。一方、府中県道向ヶ丘駅付近にある小田急線の踏切は、一名を開かずの踏切とも呼ばれ、常に自動車が長い列を作っているため、踏切の立体化工事に取り掛かっています。また京浜工業地区を走る貨物線をまたぐ道路の立体化工事も進められていましたが、川崎港線塩浜陸橋が4月に開通するなど、幹線道路の混雑解消への努力が続けられています。